ベランダの洗濯機を室内化しました。古い賃貸あるあるのベランダ洗濯機。雨の日は辛いし冬は寒い。この収納スペースを洗濯機置き場にします。配管ルートを確保して排水と防水コンセントを新設。その結果ここまで変わりました。これで暮らしやすさアップ。入居率対策もバッチリです。ベランダ置きだった洗濯機が快適な室内に。築イニシエでも諦めないで。浜松市の空室対策は IRO へご相談ください。